高い声になるとその声帯がピーン。どうも皆さんこんにちは。さあ今日もやってまいりました。そして皆様ありがとうございます。登録者数さんが300人になりました。ね、まだまだとは思っておられる方もいらっしゃると思いますが、300って結構大変だったんです、ね、皆さん本当に本当にありがとうございました。はい、ありがとうございますね。300人になったら私の、ね、こう歌動画を出しますよって言ってたんですけれども、レコーディングをねそろそろしようかなと思っておりまして、もう曲も決まっております。そしてね演奏者も決まりましたので、また近々レコーディングしまして、ちゃんとした形でねお届けしようかなと思っておりますので、もうちょっとだけねお待ちくださいませ。はい、で今日はですね何をねお話ししようかなと思いますと、まあこう実践編とかいろいろやってきたんですけども、皆さんはこう高い声が出る仕組みとかっていうのはご存知でしょうかっていうところなんですよ。ただね、高い声が出したい、まあここを引き上げましょうとか、なんかこう腹式やりましょうとか、もちろんそうなんですけれども、でもそれだけではなくてですね、いろいろちょっとなんかいろいろってかでめちゃめちゃなんかこう高い声から出てるけども、メカニズムを知ってもらおうと思って今日ねちょっとこういうことを持ってきたわけですよ。皆さん見たことあります？ここね、皆さん喉仏、まあ、男性ポコッと出ております、女性もあるんですけども、そんなにね出てはおりません。その喉仏のところにあるここの骨ですね、これをこの甲状軟骨というね、見えますかね、甲状軟骨という、 こう骨があるわけなんですよ。そしてこれですね、甲状軟骨、それのこの私がちょっと今日言いたいのはこの臨場甲状筋っていうとこね、まあ、ここがこう伸び縮みをしてこの臨場甲状軟骨をとこう動かしてるわけですよね。でここの喉仏のとこがこう傾くにつれて声帯が伸びるね、声帯が伸びるっていうことは高い声が出るっていうことなんですけれども、まあなんかこう趣味とかまあカラオケで上手になりたいっていう方はもしかしたらそんなめんどくさいこといらねえよ、なんなんだよそらみたいな感じでもしかしたら言ってるかも分かれん、でもいらねえんだっつってね。でも、まあ、ちょっと歌のことをねやっぱもうちょっと詳しくやりたいなという方は、必要かなと思っております。ちょっと待って、そうそういろいろねあるんですけども、まあその今回はその甲状軟骨というね喉にあります、そこの軟骨のお話をしたいなと思っておりますね。喉仏皆さんありますよね、よかったらこうやってグリグリ触っちゃってください。あ、ここね、ここで声帯っていうのは男性で、まあ、声を出すね場所ですけども、男性では2センチ、女性では1センチね、1センチも違うんですよね男性と女性では。そこでまあ声を出すわけなんですけれども、じゃあ高い声の仕組みっていうのはここに書いてあります。臨場甲状筋が働き、甲状軟骨がここですね前に倒れて声帯が引っ張られること。これねよくギターで言いますと、まあ、チューニングってありますよね。あれをこうキュッキュッキュッってやっていくと、もう弦がピンピンに張っていくと思うんです。あれが声帯だと思ってください。まあ輪ゴムでもいいですよ、ピーンって張るとすごい、もうやったらさパチパチってなるやんか。あれが高い声が出る仕組み、声帯のね。なので声帯が引っ張られることによって高い声が出ますよっていうことなんですよ。なのでまあ男性でも女性でもこう高い声が出したいっていう方っていらっしゃいますよね。で、あーとかって高い声ね出す人もいてると思うんですけども、まずはその高い声が出るそこのメカニズムっていうんですか、そこをまず知っていただきたいと思ったんですよ。ただただトレーニングをしたら高い声が出るということではなくて、まあもちろんそうやけども、しっかりとここには何があるのか、高い声を出すためにはあなた筋肉が引っ張られてるんですよっていうことをね、知っていただきたいなと思います。なので、あ、この軟骨っていうのは骨はねちゃんとあるんだなと分かっておいてください。でね、もっとまあ詳しい紙とかもあるんですよ、こういう筋肉のことであったり。これ私ちょっとレッスンで使う資料なので
あれなんですけれども、まあこれは前から見た状態ですよね。こうベロがあって喉ね、こういう喉があるわけですよ。こんなことを考えてあなたは歌を歌ってましたかっていうところです。もちろん私もですね、まあ、レッスンをしながらここのね骨がねなんか舌骨っていうねあの骨があったりするんですよっていうことを言いながらレッスンはしてるんですけども、でもそれを実践に生かそうってなると結構ね私でも難しいときますあります。ただこう歌ってて、あ今声帯伸びてる伸びてるとか思いながら歌うことって全然ないんやけども、でも実際高い声になるとその声帯がピーンって伸びてるっていうことを気にしてください。なので高い声をこうむやみにバーって出して練習をしているとそら疲れると思いません？ピンピンに張ったものをずっと使ってるわけね。なので、まあ、高い声を出すトレーニングって全然やってもらってもいいと思うんですけれども、時間を決めた方がいいです。1時間高い声を出す練習とかは絶対やめた方がいいと思う。ただまあ10分その高い声を出す練習をしてもらって5分休憩するとか同じ時間休憩するっていう風にやった方がやっぱこれって筋トレなんですよね。なので筋肉がこう緊張した状態を作ることになるんですよ、高い声を出すっていうのはね。なので緊張した状態がずっと続くとやっぱり体も疲れてきます。むしろこの喉もしっかり疲れてきますので、なのでお休みはしっかりしてください、高い声を出すとき。なので例えばさ、例えばね、これでだんだん緊張していってる。あとはその地声、こうやってね、私喋り声めっちゃ低いんですけど、まあこうやって YouTube やるときはそれなりにこう高い声を出してるんですけども、喋り声っていう声はその声帯はとっても伸びてない、短く太くなってる状態です。でもそこで高い声を出そうと思うととか、ファルセットの時っていうのはごめんなさい、今ね喉こう湿った状態で喋った、そういうことになるよね。でファルセットとかってやってる時は声帯がピョーンって伸びてる状態なので、今度こう自分でねトレーニングとかやる時に、あこの状態は声帯が伸びてる状態、そしてねこう軟骨、甲状軟骨が今傾いてるな、高い声を出すときには甲状軟骨が傾きますね。でここの臨場甲状筋、ここの軟骨とここの下のね軟骨っていうのは臨場甲状筋でつながってるので動きますね。なので動くのでここの筋トレ、ここも疲れるよね、そう思ったらね甲状筋ね。なので声帯も疲れるし、ここの甲状筋も疲れる。なので高い声を出す時にはやっぱり喉には負担がかかってるっていうことは思ってください。なので高い声を練習するときは必ず10分練習したら5分から10分休憩してください。でそうだね、冷え冷えの飲み物ではなくて、まあ、常温だったりあとは温かい飲み物をやってリラックスしてあげること、ね、あとはこうやってマッサージをしてあげること。なんかさ筋肉痛になった時とかもやっぱ湿布貼ったりとかさケアするやんか、あれと一緒ですよ。なのでしっかりケアをしてあげてください、ね、喉のケアっていうのはとっても大丈夫、ね、大事でございます。なので今日はねちょっとこうすごいざっくりになって、すげすげざっくりなんやけども、まあ私のレッスンでは説明はしますけども、こういう骨が入ってるっていうことをしっかり気にしながら声を出していただきたいなと思います。むやみに高い声を練習するのではなくて、しっかりと喉のことを考えて練習していただければいいかなと思います。はい、では今日はですね、ざっくりざっくりざっくりでしたけれども、お届けしてまいりました。またね概要欄にちょっとね今日は今回こういうことを喋ってますよっていうあのコメントも残しておりますので、またよかったら、そこも見ていただければいいかなと思っております。それではまた次の動画でお会いしましょう。トミー先生でした。